日本の中心、琵琶湖のほとりに佇むユウさんの琵琶湖バイタル研究所。地方創生ニュースを取り上げるバイタルニュースショー。研究所所長はメディアプロデューサーのミスター琵琶湖ユウさんこと川本優。助手はブランディング事務所オフィスバックグラウンドのケコ。そして番組を盛り上げてくれるバイタルインフルエンサーたち。バイタル研究所、インフルエンサー、 SNS、 果たしてどんな化学反応が起きるのか。ユウさんの琵琶湖バイタル研究所スタート。さあ、バイタル研究所始まりました。私が所長のミスター琵琶湖ユウさんこと川本優でございます。そして地上波のブランディングを当てて CT 任せてや助手のケコです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、ユウさん、はい、表がなんか華やかになりましたけど。そうですね、うん、この新スタジオで、バイタル研究所収録しだしまして、はい、この模様がなんと、はい、サイネージに映ってるということで、ね、表の、はい、実は、こちらライブハウスユーストンっていうのは、はい、大津市石山駅前にありますが、うんうん、国道1号線沿いにあるんです ね、ドライバーの方たちにもこの放送を楽しんでいただこうということで、ね、ということは放送が流れてると。そうそうそう、もうバイタル研究所ばっかりずっと流したろかな。じゃあ番組ないときはどんな、はね、コマーシャルであるとか、うん、はいはい、いろんなお知らせとかも流せますので。いや、地域のためになりますね。そうそうそう、本当に地域の情報発信基地ができたと、うん、という言えると思いますので、皆さんなんかご要望があればね。そうですね、ぜひお問い合わせいただけたら、はい、ユウさんの方にお問い合わせください、はい、よろしくお願いいたします、はい、さあ、ユウさん、今日もですね、うん、インフルエンサーのお二人が番組を盛り上げるべく来ていただいてます。さあ、リングスさんからお二人、ケイトさん、自己紹介お願いします。はい、ケアファイターのケイトです。2回目なんですけど、よろしくお願いします、はい、いやー、よろしくお願いします。1回目はド緊張してましたが、いや、今は緊張します。いやいや、今はもう余裕やと思いますが、今空前の格闘技ブーム、そうです、前の天心の試合なんかすごかったけど、すごかったですね。見に行ってたんですけど、あ、あれ現場いたの？行ってましたね。やっぱりムーブメント感じるんじゃない？いや、すごいですね。あ、かっこいい。これ、ね、いい感じやね、絞ってるね、この時は。今は全然なんですけど、もうやっぱりストイックな生活をね、減量中は送らなあかんから大変でしょ。もう嫌ですね、減量がほんま嫌ですね。ね、ちょっと今は楽なんで、今は楽なんで、まだ、ね、番組楽しんで、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。それでは、ゆうとさん、はい、僕も2回目になるんですけど、はい、リングスインフルエンサー兼あの広告の、うん、ホームページの担当させてもらってます、はい、岡村です。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。やっぱりリングスというものの、うん、なんていうか、実態を知ってのはホームページなんか担当できへんのね。実態を深くまで知ってるかというと、うん、そうではないですけど、でも、まあ、でも掲載企業とか載せてたら何社ぐらいあるとか分かるじゃないですか。あ、そうですね、だいたいお付き合いさせてもらってる会社が約200社ほど。そんなに。その皆さんたちの発信のお手伝いをしてる、はい、そうですね。で、まあ、ホームページがその販路の一つとしてあるので、はいはい、まあ、そこの担当をメインとしてさせてもらってるっていう。インフルエンサーとホームページをくっつけたりなんかするんですか？そうですね、インフルエンサーと、まあ、持ってるだけじゃなくて、うん、インフルエンサーと発信力の高い方と組み合わせて、うん、そのホームページを作ったホームページを、うん、まあ、発信していく、で、意味のあるホームページを作っていくっていうところをメインにちょっと動かしてもらってます。アドバイスされるとだいぶ変わるんですよね。結構そうですね、変わりますね。やっぱどれが悪いとか、今の流れとか時代の流れとかもあるんで、ね、あとはどんなホームページでもこう発信力があれば、ああ、そうか、はい、それ自体強くないと意味がない、そうですね、そこで勉強させてもらわなかな、ぜひお願いします、はい、よろしくお願いします、よろしくお願いします。全国津々浦々バイタルエーモンショーということで、はい、今月も全国からたくさんのプレゼントを取り寄せて発信したいと思います、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。まず最初の商品はこちら、バイタルエモン。まず最初の商品は有限会社トムよりドライエディブルフラワー3点セットを3名様に。料理に一花添えるだけで華やかになる食用花エディブルフラワーを乾燥させ、常温保存、長期保存できる商品に仕上げました。ベーバナ、ビオラ、蜜葉それぞれ10枚ずつをセットにしてお送りします。
大切な食する時間と空間が特別になるアイテムをぜひご利用ください。さあ今回ゆうさん、このドライエディブルフラワーを3名様にプレゼントいただくことになりました。はい、ありがとうございます。エディブルフラワーっていうのは最近よく聞きますね。聞きますよね、はい、映えるからお二人も多分知ってると思うんですけど。知ってる？そうですね、僕はよく TikTok で見させてもらいますね、はい、なんかこ う、イメージ食材に、うん、なんか色が出るというか、ね、そんなイメージがめちゃくちゃ可愛いね。なんかお花を食べるってね、なんかちょっとロマンもあるじゃないですか。でも発色がやっぱりすごくいいですよ ね、うん、ね、で普通買ったら、うん、やっぱ1週間ぐらい枯れちゃったりとか使えなくなってしまうんですけど、はいはい、なんとこれ1年持つらしくて、まあ、ドライだからね、乾燥バナーだから ね、やはり今全てが映えるっていう時代の中で、こういうアクセントがあると料理も作りやすいのかな。作りやすいと思います。なあ、そんな彼女から出てきたらどうですか？嬉しいですね。もういちごそうやろ。いちごです。ただ単に白米だけよりもちょっと花びらとかついてたらもういちごですね。いちごやろ。いちごです。簡単やな。まあスイーツとかでもちょっとあることで、はい、うん、なんか女子がウキウキするとか ね、アクセントに本当にいいなと思いますね。いや本当ですね、うんうんうん、実はでもこれをなんか東京とか大阪で作ってそうやけど全然違うところで作ってるよね。そうなんですよ、なんと島根県、島根奥出雲町というところなんですけど、絶対行ったことないやろ。初めて聞いたぐらいの感じですけど、多分これを言ったら分かるかも。あのもののけ姫分かります、はいはい、あれの、うん、タタラバってあったじゃないですか。 あれのモチーフになったところがその奥出雲町ということで。あ、そう、はい、まあ、鉄を取るところや。そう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 、あ、そうかそうか、大生まれの、はい、会社なんですよ。へ、まさに地方創生ですね、はい、こういうちょっとカントリーな地域でもこういう特色あるものを、うん、生産していると全国で流通できるということなんですよ。どう、やっぱり企業の強みとかは一番気になるよね。一番気になりますね、やっぱり、うん、まあ、宣伝していく上でも、ね、そこを押して、はい、リアルポイントとしては。だから大体もう全部読んでくれへんもんな。大体最初の2行ぐらいでガーンといかんと。そうそうそう、もうキャッチコピーだけですね、読んでくれるのは、ね、はい、キャッチコピー。そういう意味ではいいじゃないですか、この奥出雲でエディブルフラワー、映えるエディブルフラワーですね。ね、おしゃれですけど、うん、ぜひあのご応募ね、皆さんからのご応募お待ちしております。はい、はい、お願いします。番組の最後までご覧ください、うん、はい、続いての商品はこちら、バイタルエモン。続いてはタミコの海パックより湯通し塩蔵わかめ、楽ちんわかめを10名様に。震災で大きな被害を受けた宮城県南三陸から海の幸をプレゼント。若い後継者が生き生きと輝く南三陸の漁業の未来を目指し頑張るタミコさんの熱い思いが込められた商品です。さあこちらのタミコの海パックに、うん、今回は楽ちんわかめをなんと10名様にプレゼントいただいてます。はい、ありがとうございます。さあ今度は東北の宮城県ということで ね、ここでも地方創生いろいろ行われているということで、うん、そうなんです。やっぱりこう震災があってから復興っていうので、はい、うん、今周りはもうみんな復興したと思っていがちなんですけど、はい、中はまあ違うんだよということで、うん、今回タミコさんが一生懸命作り上げた漁場の様子をねちょっと聞いてみたいと思うんですが、ちょっとタミコさん、うん、生産者の思いを聞きましょうか。そうなんですよ。さあ東北の、タミコさん、タミコさん、はい、あ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、まずはタミコの海パック、阿部タミコと言います。あ、よろしくお願いします。まずはこの商品に込めた思いをお聞かせください。うん、はい、はい、このタミコの楽ちんわかめですよね。うんうん、はい、この楽ちんわかめはこの南三陸町というところはわかめの生産がすごく盛んなところなんですね。はい、で震災で全部漁場が失ってから、うん、漁場の再生が早かったということで、うん、わかめの再生が早かったんですね。それで震災後私の人生180度変わるんだっていう、本当に震災がきっかけで、うん、この海パックを立ち上げたんですけども、うん、はい、立ち上げてこの女性の仕事場っていうことで、それでこうわかめを袋詰めするときに、うん、はい、使いやすさっていうことにこだわって、でこれ皆さんご存知ですか、塩蔵わかめって塩で絡んでるわかめなんですけども、はい、それを
使いやすくカットしてるわかめなんです。長いですもんね、わかめって。そうなんです、うんうん、それを使いやすくカットしてるので、うん、水でささっと洗って、うん、ちょっと1分ぐらい水戻しすれば、うん、すぐお味噌汁とかサラダ、そして炒め物にも使えるっていう肉厚のわかめなので、皆さんにご紹介したいと思います、うん、使いやすさがポイントということでね、はい、やっぱり三陸の方はもうわかめ常に食べてるんやね、はい、そうですね、もうおかずの一品に欠かせないという、はい、関西はねやっぱり味噌汁に入れたりとかいうことやけど、酢の物にしたりとかね、どういう食べ方あるんですか、油炒めとか、はい、鍋とかに、うん、しゃぶしゃぶ代わりにこうね、しゃぶしゃぶすごい、うん、野菜と同じ扱いですね、それだけ肉厚でしっかり歯ごたえがあるということなんですよね、はい、そうです、はい、タミコさんは、はい、自らも漁業に携わってらっしゃる、はい、ね、震災前までですけど、はい、震災の当日まで、うん、船に乗って、うん、主人と一緒に海で漁をしていました。あ、そうか、はい、そこからいきなり2011年、はい、ね、震災が来ました、うん、14時頃の話だったけど、はい、どうされてましたか。はい、地震が起きて、うん、もう本当に立ってられないくらい、うん、すごい大きな揺れだったので、うん、もうすぐ津波が来ると思って、うん、もう、すぐ目の前が海だったんですね、うん、場所が。怖い怖い。それでもう津波来るまで50分ぐらいあったんですけど、うん、家に戻ってまさかここまでって思う、うん、はい、ところだったので、うん、逃げるのが遅かったんですよ。あ、なるほど。津波来る5分ぐらい前かな、山に上がってって、ようやく、うん、やっと助かったっていうことだったんですけど、ね、ただうちの義理の父が犠牲になったっていうことと、うん、はい、養殖物の家、加工場、うん、全部失ってしまいました、うん、まあその時の思いがこのわかめに詰まってるんでしょうね。はい、これもそれこそ復興って一人では何もできないし、うん、町全体が皆さん全国で世界からこういろんな人たちに助けられて、うん、支えられて、うん、ようやく復興をね10年かけてやって、うん、11年目になってもまだまだすっかり復興してるわけではなくて、まだ重機も動いてますし、うん、まだ半ばなんやね。そうなんです、まだまだなんですっていうところもやっぱり知ってもらいたいなって思います、ね、だからこの楽ちんわかめ、はい、味だけじゃなくね、そういうタミコさんの思いも、ね、はい、伝えられたらいいですね、うん、そうです ね、 ね、はい、じゃあちょっとねスタジオで食べさせていただきます。ぜひ、はい、はい、ぜひ。本当や、肉厚がすごい、はい、乾燥わかめと違って、うん、風味もあると思うんですね。この、わー、この肉厚が分厚いですね。これ乾燥わかめの質じゃないね、うん、いや、そうですよね、袋に入ってたとは思えない、うん、ほんと肉厚すごい、歯いる、歯いる、歯いるな。っそう、しっかり噛まないと、はい、しっかり噛まないといかんわ。これあれですか、やっぱりこう玉ねぎに炒めたり、お肉と炒めたりするってことですか、うん、そうですね、はい、玉ねぎとすごく相性いいですよ。どう、ケイト、いや、めちゃくちゃうまいです。ラー油とかごま油も相性いいです。そうなんや、その食べ方がまたね斬新で、こちらとはまたちょっと違うんかなっていうのでね、それも広まったらいいですね。そうですね、いや、わかめは健康にいいしね、はい、はい、そうなんです。なんかどんどん欲しいわ。はい、そう、こんなにいいことがあるんです。あ、すごい、すごい、うん、髪の毛ツヤツヤ、はい、お肌ツルツル、骨が強くなる、老化防止、確かに美白効果まであるんや。三陸の方ってお肌、確かにタミコさんもお肌めちゃくちゃ綺麗ですもんね。タミコさんツルツルやもんな。わかめ効果ですねこれは、ね、ありがとうございます、はい、じゃあ皆さんに震災の思いとともにね、これを伝えていきたいと思いますので、最後メッセージお願いします。はい、それこそ人のつながりでこうやって放送させ、放送
させていただいてますけど、本当に復興するのにあたり皆さんにたくさん応援していただきました。でわかめを食べること、そしてこうやって詰め合わせなんかもやってますので、うん、こうやって、ね、海産物を食べていただくことで海を守ることにもつながりますし、うん、つながりますし、うん、私たち漁業者も守られる、はい、そして私たちスタッフ、働いてる人たちも、うん、応援につながるっていうことで、うん、どうぞどうぞよろしくお願いします、はい、じゃあこれからも頑張ってくださいね、うん、はい、ありがとうございます、ね、またこうやって気軽にズームでつなげたらいいよね、うん、素晴らしくてね、関西と、ね、東北がつながった、はい、一日でもありました。田辺さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。今回紹介したプレゼントのご応募はツイッターで川本優のアカウントをフォローし、プレゼント投稿記事をいいねリツイートしてください。応募締め切りは7月末までです。皆さんのご応募お待ちしております。健康食の伝道師まっちゃんの料理実験道場、クッキングエクスペリメント番代表の野沢雅紀さんです。はい、よろしくお願いします。お願いしますね。もう、はい、この収録の時はいつもまっちゃんの弁当、そうそうそう、みんな食べてるんですよ。みんな食べてるんで楽しみでね。あれが美味しいな、うん、ありがとうございます。やっぱ京都風の味付け、うん、ちょっとあっさりして、そうですね、うん、でやっぱり京都っていうとこう今日もやらしてもらう、はい、茄子のタイタンとか、うん、タイタン、そうやね、タイタンっていうね、もう、はい、そういうのを弁当にも入れてくれる、はい、であのお吸い物が美味しいね、あれ、そうそうそう、お吸い物というか出汁やもんな。そうですね、やっぱりまあ、お弁当にしても、うん、なんかお昼食べに行ってもお味噌汁ついてくると思うんですけど、はい、お味噌汁やと味濃いんで、うん、あ、そうか、なんかメイン料理食べて、うん、味噌汁飲んで次メイン行こう思っても口の中がお味噌の味みたいになるの嫌なんで、うん、やったらやっぱ京都っぽくおすましで口直しでまた食べれる、まさに次の味が分かりやすいようにおすまし、はい、を飲むというね、番組の関係ない人まで抹茶の弁当を食べてますよね、食べてるということでね、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。そして夜の営業も再開されたということで、うん、もう今月からなんですけど、うん、やっとちょっと夜の営業をちょっとずつ再開していって、うん、はい、まあ、皆さんの晩ご飯のちょっと手間を省けるようにと思って、うんうん、はい、やらせてもらってます、まあ、コロナ禍もやっと落ち着いてきたということやろうね、はいはい、さあ今日も、ですが、うん、今日の食材は何でしょう、うん、じゃあ今日は、うん、京都の上賀茂の茄子を使った茄子火のタイタンをしたいと思います。お、楽しみ、行きましょう、クッキングスタート。茄子のタイタン4人前の食材は茄子4本、生姜おろし適量、ごま油 15cc、 煮汁は水 1300cc、薄口醤油 75cc、 酒 75cc、 砂糖 75g です。めちゃくちゃ簡単 で、はい、でやっぱ夏なんで、うん、家でも厨房たたはるのが、はい、まあね、暑いから暑いはもう簡単に済ましたいと思います。もうさっと作りたいわ、はい、で茄子火は、うん、もうヘタ落とすだけでいいんで、うん、っていうのも茄子って丸ごと調理してもらう方が、うん、グアニル酸っていう栄養成分がめちゃくちゃ増えるんで、調理してる間に、グアニル酸、はい、何に効果があるんですか？干し椎茸、うん、まあ、昆布やったらグルタミン酸、うん、で鰹節やったらイノシン酸、うん、で干し椎茸はグアニル酸っていううまみ成分なんですけど、それが茄子火にも含まれてるんですよ、うん、でそれが加熱することによってどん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 増えてくるんです、うん、でもそれは切って火入れると増える量が少ないんです。そうなんや、はい、なるほど、なさすが、もう料理のことだけです、うん、うんちく大魔王、あとは聞かないでください。はい、じゃあもうこの本当全部ヘタを落とすだけで、うん、そうやね、まあ下準備
楽やな、うん、楽、はい、こうやってヘタを全部落としてもらって、うんまあ、男性でもできるイメージですね、はい、包丁使うのこれだけです。これだけ、そう、はい、でこれを鍋にもう、うん、入れてそのままドーンと入れてもらって、うん、でこれを、うん、ごま油で、ごま油、はい、これがポイントか。あ、絶対美味しい。でこれで、うん、今炒めるというか油でコーティングしてやるんですよ。ナス、うん、びに含まれてる栄養成分って水溶性のものが多いで、うん、で、うん、それをやっぱり煮物にするとどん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 溶けちゃうんですね、はい、逃げていくんで、それを防ぐためにも、うん、まずこうもうナスビにこう油をコーティングまんべんなく絡めていくんだ、はい、するだけでいいんで、うん、だこれも本当にもう、うん、なんていうんですか、うん、こう片手間でできるぐらいの、確かにめっちゃ簡単やんね。炒めるよりも本当にこうやって、うん、子供でもできるね。あ、もう全然できます、うん、へえ。ナスビが全体にこう油が馴染んでツヤツヤしてきたら、うんうん、光ってるナスビが、うん、次は、うん、あのもうあとは煮込むだけなんです。もうほんまに、はい、でもうこれぐらいで全部行き渡ったと思うので、うん、ここでちょっとゆうさん申し訳ないんですけど、はい、お手伝いしてもらって、うん、いいよいいよいいよ、ゆうちゃんクッキング行きますよ。だしがそっちに置いてあるんですよ、うん、だしだし取ってきて、はい、だし取ってきてこれだけの役だしかもゆうさんの後ろにだしある。別に料理でも何でもないから、あのいろんなところケトでもできるから お使いや。いや、もうやっぱりユウさんとちょっとやりたかったんです。はい、でお使いさせてもらいました。でも綺麗やわ、うんね、いい匂いがすごくしてる、はい、でもうここに、うん、あの水と薄口、うん、お酒、うん、砂糖が入ってるやつがもう入ってる、出来上がってるんで、まっちゃん特製だしが、はい、でもうこれじゃーってなります。あ、これはなんかめっちゃ美味しい、黄金色にいいね。もう見た目もうめちゃくちゃ薄いんですけど、うん、あのもう分量はあのまたレシピとして紹介していますので、はい、もうこの時点ではたっぷりや、はい、煮物とかってやっぱ家庭でやるときって少ない量で煮物されたりするんですけど、ぎゅうぎゅうの中で煮物すると物が動かないで味がしっかり入んないんです、うんうん、そうなんや、なるほど、はい、自由にしてあげなあかんねや。そうです、もう自由にこうもう動いて動いてナスが、はい、ナスが、はい、動き回らないとやっぱり、はい、次見たかっただけや、まあ、いろいろ考えてきたやろこれはやろう思ってな。いやいや、もう、でこれもう本当にもう、うん、沸いたら火を、はい、あの弱めてもらって、はい、あんまりボコボコ刺すと、うん、そのさっき言ったグアニル酸っていうのが消滅してしまうので、うん、ららもう一回沸いたら弱火にして、うん、ナスビが柔らかくなるまで炊くっていう、だから10分15分ぐらいです、ちょっと長いこと弱火で、弱火でずっとトロトロと煮込む、はい、なるほど、はい、もう本当にあの、うん、何にもしない、何もしない、そのまま、へえ、これは楽やもん、うん、はい、お、きたきたきた、うんうん、お、沸いてきたよ、はい、うん、お、あとは、うん、ナスビが柔らかくなるまで、うん、10分15分、うん、このまま放置しといてもらって、放置するだけ、はい、いいじゃないですか。じゃあ録画したバイタル研究室とか見といたらいい、あ、もうそういうのは見ていただいて、なるほどね。で一応これで、はい、あの炊き上がったらこんな感じになります。おいしそう、うん、炊き上がったらこんな感じ、すごい、すごい、あの黄金色のだしがもう真っ黒に、うん、そう、ナスビ色に、はい、うん、そうですね、何も入れずに、何も入れずに、もうこれがあのナスの皮に含まれてるポリフェノールのナスニンとかが外に出ていって、うんうん、うわー、これはうまそうや、おいしそう。さあここからまたちょっと盛り付けやね、はい、うん、じゃあマジックですね、うん、ここから盛り付けさせてもらいます。で、はい、一応これはまあ、炊き上がって冷めたら、うん、あの冷蔵庫でキンキンに冷やしてもらうと、うん、めっちゃ美味しい、美味しいので、夏野菜ならではの食べ方やね、はい、なので朝とかに、うん、作って、うん、でそのまま冷蔵庫直して夜に食べるぐらいで、夕飯、ね、にこれぐらいやったらそれきそうやもんね。食べやすい大きさに切っていただくだけで、うん、これは自由に、はい、うん、いいので、はい、まあ、ここがちょっと硬いんで、うん、嫌な方はちょっとだけ落としていただいて、
わ、だし染みてるわ。おー、美味しそう。でこれで切ると中が、うわー、これはうまい。もうそれで十分やな。うん、ほんとほんと、いいおかずですね。うん、あ、こないわ、おいしそう、おろし生姜のいい匂いがしてます。おー、強風ですね。そしてそれが、うん、これはもうあの白ネギを切って水にさらしたものなんです。あ、そっか、水にさらしてくれてるんや。それドカッといったらいいな。うわ、もう絶対おいしい。これはおいしいわ。で、あとは同じ夏野菜のシシトウをちょっとあの色味で添えとくと、うん、はい、きれい。あ、きれいになったわ。うん、ナスのタイタン出来上がりです。やったー、タイタン、タイタン。さあ、ゆうさん食べてみてください。おいしそう。これぞ夏の一品ということで、いいな。また生姜がいいわ。うん、いい匂い、うん、おー、いいですね。うまいな。ありがとうございます。これはすっきりする。だし染みてます。むちゃくちゃ染みてるし、うん、またこのワンポイントの生姜が効いてる、うん、これは夏バテにいいわ。どう言うと、これめちゃくちゃ美味しいです。めちゃくちゃ美味しい。夏最強です。夏最強、うん、これ毎日食べれます、真面目に。ほんま、これやったら全然あのもたれないしね。ケンソ君は、ね、めちゃくちゃうまいです。めっちゃうまい。大好物、一本行きたいです。こんなん一本いけるな。一本いけますね、うんうん、全然。本当ね、今までたくさんの料理を作ってきてくれたんですけど、実は今日で一旦卒業ということで、うんうん、寂しいじゃん。そうなんですよ、寂しいです。もう弁当だけ届けてくれ。いや、あのもうゆうさんに会います。嬉しいな。ね、エビモノ田楽と菜の花のごまの免疫表面、懐かしいですね。たけのこの山椒焼きといきまして、うん、エビのアスパラマヨネーズ炒め、これ私リピートしました、うん、はい、そして冬瓜のトウモロコシ、うん、今回のナスですね。いや、このナスは最強やな、うん、なんか夏バテしてる時にシャキッとする、うん、これもうヒヤッとしてて本当美味しい、いいですね。で、どういう発想でこういうのを思いつくの。いや、でも本当にあの昔からあるやっぱおばあちゃんの味であったりとか、あの本当に僕があの勉強させてもらった精進料理のお店であったりとか、もうお寺さんとかで学んだことを作りやすいように。まさにでも実験道場やったね、このエクスペリメントでした ね、 ね。あの、まっちゃん、いろいろ長い間ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。非常に勉強になりました。また遊びに来てください、はい、ぜひ、はい、お願いします。さあ、あなたの来週のレシピの参考になさってください、うん、それではまた来週、バイバイ。バイバイ。改めてバイタルエーモンのプレゼント商品と応募方法のおさらいです。今日紹介したバイタルエーモンのプレゼントはご覧のところまで。皆さんのご応募お待ちしています。